はい、お待たせいたしましお待たせしました。お待たせしました。3回戦ですね。3回戦ですね。いい感じですね。トップトップで。まあ、当然ですね。で、僕がもう条件がなくなって、で、4人が争うっていう形で。はい、解説者いい流れできました。そう。はい、で、実況、酒井君で。あ、実況、はい、させていただきます。よろしくお願いします。で、条件なんですが、ちょっと待ってくださいね。また分かり次第お伝えします。曲途中にお伝えすることになると思います。画面に出るんですかね。はい、出ると思いますね。なるほど。あ、なるほどね。トータルポイントが上に出してくれると、そうそうそう、こっちもちょっと条件把握しやすいんで。まあ、一応、林くんと岡本くんが条件付きで、ちょっと苦しい感じですかね。3茶4茶だったんで。で、コロスケさんとサイコロ太郎さんは、2茶3茶。で、条件は軽いかと思いきや、結構ね、ゴリゴリ、袖に削った人が。梶本さんが。コロスケさんは2着以上でもう残りでしょう。はい。ね、大丈夫そうですね。はい、この予選の3回戦で上位2名が決勝の我々の MC 宅に進めるということで。そう、皆さんもう気づいてるかもしれないですけど、ここからずっと僕実況です。よろしくお願いします。もう1回ですね。そう。はい。じゃあ準備できてますかね。はい。始めていただきましょうか。梶本さん、僕の麻雀どうでしたか？いや、手入ってなかったね。手入ってなかったですね。もっと、もっと、はい、なんだろう、もっと泣くのかなと思ってた。ああ。チューン仕掛けずに、なんか言った曲もあったよね。はい、ありましたね。そうか、結構仕掛けた方、もっと仕掛けるとイメージか。かなと思ったんですよね。だけど、割と、オーソドックス。うん、まあ打点も見るなと思って。はい。チューン仕掛けなかったの、イースーピンで上がった曲ですか？じゃなくて。そう、それかな、それ単発ですね。さて、始まりましたね。チーチャは？チーチャが林、なんちゃが、福原コロスケ、はい。なんか、福原っていう名字を言い慣れてないです。で、シャーチャ岡本。で、ペーチャがサイコロ太郎です。うん、で、ドラーペー。誰か良さそうな人から、うん、サイさんいいんじゃない、うん、ドラ1枚でも手の差し棒もほんのり見える、うんうん、いや、あんだけ種があると思う、狙いたくなるね、うん、またなんかサイさんなんか遠い仕掛けしてなくないですか今日。あったんですかね、なんかサイさんらしい仕掛けみたいなのが今日なかったなと思って1本目。そんなに動けなかったんじゃないのかな、結構ね、コロスケさんが先手取ってみたいな。で、後手誰行くみたいな局面が多かったから。順調。順調。うん、いいシャンテン。ドラも早く切り飛ばしくなります。うん。林くんとか岡本くんの仕掛け幅が同卓してて分からなくて、ちょっとなんかどうしようっていう惜しい判断が困ってました。特に林くんが仕掛けがどうしようかなみたいな。あ、ここでドラを話しました、ね、決勝確定2人の面目が潰れないですね。そう、最初。あ、そうですね、そうですね。梶本さんはすごい大きいトップ取ったんで、プレッシャーかかってないんですよ。いつまでかラスメになっちゃうし。さあ、3万短期のテンパになりました。これ上がりますかね、出上がり。これ、まあ、スルーはありますよね。いやー、もったいないね。うん、この材料、ね、1段目でこの材料あったら、まあ30ぐらいは見ますんじゃないかなと思うんですけど。が、両面にしてリーチ。3万積もったら、フリテンゴメンチャンでリーチみたいな。もしくは、そうか。あ、それいいですね。まあ、嘘切りもあるよね。面白いですね。夢の広がる。ここで、岡本もテンパ入れましたね。イースーピンですね。ダマ、この岡本くんが、ダマ多用しまくってますね。うん、まあ、イーピンが一枚見えてるんで、まあ、もうちょっと待ちにしてからってことですかね。これでリーチ？あれ？あ、フリテン、フリテン。サブキューさんはフリテン。こっちの手代わりは、微妙なパーソー。瞬間の出上がりを。まあ、パーソー。一応、地層先に切ってるんで、まあ、リーチはしないですね。ちょっともったいないですね。3色目もあって。おや、林くん、おや。急走落とすか、素直に。ちょっと遅れてますね。周りの速度と比べると。
岡本くんの手ドラタンキーでちっちゃいそうだったな。一枚一飛びで。あ、そうですね。ね、行かないかかんですね。うん。三差し。きた。あ、これで。きた。嘘を切り玉。嘘を切り玉。ダマなんだ。一陣とかあるのかな。あ、手出ししてリーチしたいみたいな。だけどカンパッソをそこまで警戒されるかね。カンパッソ短期でもまあなんか、まあ十巡目になってそこまでやんちゃする年頃じゃなくなったら年頃じゃない30代みたいな感じで人生で言うと イースピンもパーソンも出ない今やみて2人やみて2人イースピンは2枚山ですかね。イーピン1枚、スーピン1枚で、そうね。で、パーソが山に1枚、バニー1枚と手の中1枚。1枚1枚。このままやみて。あ、1枚2枚。うん、このままやみてんか。もう変わるとこそんなない。お、これでいいシャンテン。親が追いつきそう。パーソは入れ替える可能性もある。ああ、止まりました。はい、岡本が積もりました。400、700、積もピン。いやー、でも、で、マッチ的にリーチかけづらいよね。うんうん。いいピン1枚飛びで自分で。そうですね。パーソーも、どんだけいいって言っても最大2枚しかいないですからね。うんうん、なんか黙りたくなる気持ちもわかりますね。パーソー、もうなんかリーチって言いたいな。わかりますね。なんかね、こっちからかましたいみたいな。まあ、打点的にもね、申し分ないし。はい、主導権で言いたいですね、うん、そうそう。お、チュウアンコ、コロスケ、チュウアンコ、トンの2曲です。ドラはイーマン、親はコロスケ。ちょっと今条件をね、確認していてるんで、はい、少々お待ちください。あ、でもサイ君も、あ、2着だとまあ、でも分かんないよね。2着、サイ君2着でも2位残りがありそうだもんね、これ。ありますね。ねえ。これトータルですか？はい、トータルです。上がトータル。あ、上が出てるのか。あ、もう出てますね。はい。今、表示、トータルのスコアが表示されてますね。1着が、福原さん。で、2着が林くん。で、3着、サイさん。で、4着が岡本くんで、岡本くんは、林くん。現状2着の林くんと 25.1 ポイント差なんで、1着順プラス 5.1 でいいんですよ。なんでそんなに苦しくない。で、サイコロさんに至っては、林くんと1着順以内なんです。もう15ポイントなんで、なんで 2着だと相当現実的で、福原さんとも、30.5 ポイント差なんで、もう2着順つけたら自動的にいけるという。例えば、まあ、林、岡本がトップ、サイコロ2着、コロスケ3着だと、激アツの勝負みたいな。そう、いや、サイコロ、サイさんと福原さんがもう2着順ついたら、サイさんの方が上なんですよ、自動的に。そうだね。いや、2着3着だから1着順じゃん。ああ、2着3着、あ、そうですね。うん、激アツですね。激アツになりそうだよね。ドラ重ねたらな、サクサクっていきたいね。はい、並べ方綺麗、ありがとうございます。お褒めの言葉いただきました。練習したりしてるんですよ、普段から。それは、あれ、フリー対戦とかでも。そうですね。なんか、パイの上下揃えるようにしたら、やっぱ、慣れるとそんな気にならんですね。手配ですか？皮ですか？いや、手配だけです。皮まで面倒見きれず。たまにいてらっしゃるんですよ。います、ね、皮まで。あれ、すごいなと思って。さあ、ドラは今みんな結構手がまとまってきました。うん、福原はちょっと手伸びて、ハイパイから伸びてないですね。ハイパイをと思ったけど。さあ、1組の、まだちょっと苦しいか。一番いいのは、林くんかよ。そうだね。コロスケさんのは役割役だから、相当強いっちゃ強いけどね。まあ、いざとなったら仕掛けてもいけますし、ね、はい。ドラ重ねてから動けたらな、いいんだけど。これ今、サイさん、嘘を切りましたね。ハツがバニー3枚なんで、アンパイ持って進行っていう感じですか。チート入れは
そうですね。結構引き寄りの。引き寄りの。一通できた。一通できた。どうします？一通できた。ちょっとそう見ます。ウーマン入れちゃった。ウーマンかな。ウーマンですね。はい。サブロキューピン一応残して。うん、まあ、まさかの陳逸も。そうね。結構、うん。3枚だし。チーピンとか引くと、想像外してドラ重なりの時だけ確定1通のドラドラだけど、うんうん、さらにピンズ引いたら。そうですね。一仕掛けでテンパるんで。うん。お、あ、入れてます。まあ。ありがとうございます。って思ってるんですかね。どうだろう。こちらいいシャンテン。うん。あ、ミスペさんドラ切ったんだね。うん、あ、もう、こいつもドラも見切りました。もう受け入れます。さっき出っ通ったから今のうちって感じかな。お、完了は。完了、完了層か。そう。はい、リーチドラ1。この、乱層。マウンテン3ですよ。ちょっと、コロスケさんのさ、やんだ。しかも、そう、コロスケさんバッターボックスですね、これ。まあでも、ウーマを、まあ、軽くプッシュ。テンパイまでは打たなさそうだよね。サイさんも対応いいシャンテンか。サイヤマ、サイヤマもあるように見えないけどね。まあ、まあ、そうだけど、ドラが今のはちょっと嫌な感じがしました。確かにサイヤマに見えないですね。ちょっとね。さあ、サイさんがチーテン、カンローピン。このローピンは、なんと、ヤマゼロ。これはヤマゼロ。ヤマゼロ。うん、あ、どっちに切るか。あ、おお。そうですね。ローソーは先に切ってあるんで、で、イーソーは今通ったところで、うん、ちょっと押しやすい。そっか。間4件になってる連想ね。そう。でもこれ、これすると連想もう一回引いても。そうですね。あら、え？テンパイ取らなかったよ。サブロッキューピンで。あれ？岡本君が、うん、そう、パーソー。パーソー打たずに。パーソーもローピンも打たずに。ローピンを打つと、まあ当たるんだけどね、最後に。先手ですよ。先手です。急走、あ、ローソー。なるほどね。今度はさあ、どうする ?3 ピン取ったよ。3ピンはまあ取ったっていうか、最後に取った。おぉ、なるほど。へぇ。おやりが怖いと。おやりじゃないよ。ああ、コリー、コリー、コリーですね、コリーですね。ドラドラリズムもすごい2004戦消費エネルギーは少ない漫画ですねコストのいいコストいい省エネ漫画上がりました。え、省エネ漫画っていうのは何ですか？解説していただいていいですか？いやいやいや、なんか 楽じゃないですか。あれ楽です。を作るよりもリズムを1個リズムを思うらしい。思うら。そう。最高ですよ、その最高予選ルールで最高の漫画じゃないですか。うん、無駄がないしね、はい、無駄市ないし無駄市ないし、あの2003級じゃないし、お得ばっかっすよ。さあ、ドラス、そうです。はい、トン3曲ですね。はい。はい、親は、岡本。そう、岡本くんが叩かないといけないんですよ、ポイント。あ、ポイントというか、トップからですかね。岡本くんの条件は、ほぼほぼトップですね。そうだね。じゃあ、まあ、この親番、気合入ってる。ちょっと他いいね。小池さんいいね。ドスソー統一なんで、なんとか手厚につけて仕掛けていきたいとかですね、うん、速度に乏しい手配。いい班どこで作るのかね。そうですね、単用か薬配か、トイトイかって感じですね。ね、数万出たらどうするの？とりあえず泣く？ジャロさん。泣くよね。泣きますね。そう目立ちたいですからね、とりあえず。ね、その親で。そう、主導権握りたいですね。うん、ちょっと少し一瞬でも絞ってもらって相手の手を落としたいっていう気持ちはありますもんね。うんうんうん、ここはペン酸素を嫌った。ドラ評価。おっと。おっと。からが、おお、タイヤのいいシャンテン。あと頭。イースピン、ウーパーピン。なんちゃら。うん、パーフォンか。圧倒的にここですね。福原さんですね。スーピン引いて、スーピン引いたらリーチ行きたくなるな。おお、ドラあんこにした。これでも切るは難しいな。何切ってもロスがある。三蔵とか切ってもよかったと思うけど、タイヤがあるもんな。難しいな。僕9万派です、今の。もう一気に大変ですか？そう、一気に。あ、一応、面前は、そのパーマンの瞬間手順だけ残しといて、行ってしまいそう。3層、
かな、俺。白切ってもいいと思うし、難しいですね。そうだね、そうだね。ありますね。さあ、一番早い。これはもう、さらに盤石。盤石、もう。両面両面、ヘッドレスの形にもなるという。あれ、数層欲しくないですか？深野さんの手配。数層欲しいね。数層欲しいですね。差し子、差し子、そう、両ピン切って差し子手順も残せるし。いや、だからこれ数ピン引いたらさ、俺、両面しちゃいそうなんで、あ、こっちだな。はい、福原さん、リーチ打ちました。リズム大変で十分だもんね。そうですね。イースーピン待ち。イースーピンが数えましょうか。イーピンが山城。バニー1枚で手配23枚で、はいはい、スーピンが山2か。2ですね。おお、頑張る。お、ドラポンしてもう単葉一直線。一直線。ドラポンの上にさらに手にあるからね。そうですね、リーチの下じゃなんで、まあ、何でも仕掛けていけるだろうと、うん、当たり牌以外は仕掛けていけるので、さあサイコロがイーシャンテン、くっつきのイーシャンテン、ウーマンガン、いや、オリーそうそう、いきましたね、壁で、まあ、手出し9万なんで、まだ親もだのし、ね、ドラポンもテンパってないだろうと、ホンダシ9万か、おお、渡れた、すごい興奮しとる、ウーピンが薄いのか。ウーピン薄いですね。あ、でもこれでやる気満々だ。やる気満々だ、これは。親は譲れないと。そう。ウーピン打たれちゃうかな。どうだろうね。余裕だったら。あ、このリャンウーピン。山さんですかね、ま、リャンピンが手の中2枚で、バニ0枚で2枚で、ウーピンが残り1枚。山さんだ。山さん、うん、3対2。追いつくもんですね。すごいですね。思惑通り、カミちゃから泣いて。イースピン打ってくれと思ったのな。これ、イーピン打ってほしいですね。うん、現物だよって。寒いよ。よく見てね。よく見てねって。理解が、ポイント的に理解が一致する人いるんですかね、うん、その。岡本に上がられたらまずいっていう人が。林くんは1戦目3着？難しいな、こういう条件戦やりたくないわ。リーチだからね。小野助さんが。林くんとしては、福原さん打っちゃいなよっていう感じなんですかね。やっぱりリーチも打点が分かんないですからね、いくらドラが全部見えてるとはいえ。さあ、おお、変えられない。すごい。1ピン通ってますからね、一応片筋。うん、3ピン通ったのか。ヤンピン、いや、これすごいな。すごいな、よく止めた。また逆に上がりは厳しくなった、あのこれ、数万はないんで、数ピンが残り1枚。すげえ、これ上がったら、しびれる。すごいね。でもあんなすごいな、よ、止まるな。そんな筋数切れてるんですかね。結構、ほら、想像ほぼ全滅じゃん。ああ、そうですね。マンズは結構でも残ってますけどね、ローマンから下は。1、2、3。おお、スーピン。スーピン積もった。ほっと一息。ほっと一息。これ嫌ですよね。いや、死刑執行台に出される。もうやる。はい、福原が、戦2戦を上がりました。リーズもタンヤオ。結果値のある戦2戦です。そういや、ものすごい大きい。上下で、ね。上下が大きい。よく頑張ったけどね。そう。ね、最後止めるよ。何入でドラがチュンですか？何入？トンラス。トン4曲でドラがチュンですね。あ、トン3曲。これトンラス。トンラスですか？はい。表示が、あ、トンになりました。最後、まずまずだけどね。うん、今日でも最高の地蔵の日かな。さあ、チュンが全員の手元に1枚ずつある、流局しそうな一曲ですね。手が整わないと。誰かが整ったら、1枚切って。我慢比べの。サイ君はまとまってるよね、割と。そうですね。出そうな感じがあるのはサイ君。親ですし、なんか早めに切り出していきそうな。7種。しかも点数的にもね、追っかけなきゃいけない今状況だもんね。
現状通貨もそのまま林深原になるのかな。今の並びです。そうですね、もうそのままワンツーですもんね。うん、うん、なるほど。ワンツーの人がワンツーってことですね。うん、下の三者、ね、これスーピンあれ止まった方がいいんですか。両方行った方がいいと思いますけどね、うん、行った方がちょっと得そうで、うん、ヤンピン一枚見えてないし、うん、欲望のままにもしますけど、欲望さあ、1、2、3と1つのが見えてた手配、リアンスを切りました。1つに絞りましたね。サイコロ、親、チューンを絞って。対抗は、いてますか？林くんも、ね、もう2面つと2面あるから、追いつけるなっこじゃない？うん。1つもあるね、ここも。あ、3色も、3色チラッと。重なったんで、少し遠のきましたけど。ちょっと岡本君からはね、チュン出そうないよね。うん、そうですね、まだ、やっぱり遠い。お、言い間切りましたね。あ、タイヤを見てるんですか、これは、岡本君は。あんま無理しないってことでしょ。そう、できた時だけ行きますよっていう形ですかね。トップ目だもんね。あ、違うわ。岡本君は、追っかけるほど。追っかけます。無理しないと。遠い姿勢を切る。サイさん、リャンピン、チーピン、もうそろそろ泣きますかね。1枚ぐらいは1打目はスルーするかなと思ったんですけど。どうでしょう、泣きますか。どうかな、泣くかな。苦しいですね。サイさんの条件、実はちょっと厳しいですね。この並びだと。そうか、そうか、この並びっていうか、そうか、もう展望が欲しい。うん、そう、一着順、福原さんと一着順やったら、1万点ぐらい浮いとかないとダメなんで。ここで目いっぱいいった？ちょっと迷ってましたね。うん、さあ、これドラガット旗当たれ。みんなが1枚ずつ切る流れ。仕事が見えてる。リアンシャンテン。もう2枚見えたら合わさない方が安牌気味に持てるからみたいな。さあ、よかった、リセット入って。もうやむなし。もういつ待ってる順目がないということで、関連ピンのリーチのみ。山に1枚です。手配に3枚あるので。そして出そうな人がいない。いないね。おやりか。お。ちょっと押し返しづらいな。トーンは場に1枚で考える。なんかちょっと変則っぽい数配でも見えちゃいますもんね。うん、最後にね、8配でリーチされたら余計ね、余計見えますもんね。コロスケさん、両面両面振り手になってないね。サブローはドッパスでしょ。で、チューも切れるでしょ。コロスケさんが。そうです、チャーアンコにして。ね、ドッパスをチーで勝負するかな。スーピン、きついの持ってきた。スーピンきついですね。ちょっと厳しいよね。あ、でも3ピン取ったぞ。あ、違う、関係ないや。残り、ピンズは残り4筋、まるっと。お、ローマンだ。チーン！せず。せず。スピンやっぱきついんだよ。しょうがない。しょうがない。うん、チーピン。まあ、カズマさんもあの1回戦でそういう状況でトップに立ってて勝負しましたね。うん、あれすごいなと思いました。あれすごいですね。リャンピン取ったやつ？そうでしたっけ？あの現物の3ピンと、そう、スーピン来たやつですね。うん、そう。あれすごかったですね。いや、天保持ってたら移ろにって思って、このリャンピン。どっかで親を落とさないと。そうね。なんか、まあ一回打っても、そう、逆に言うとまだ余裕があったんで。うんうん、あの時ドラ見えてたんじゃないかな、全部。ドラ取る時だよね、確か。あの第一弾に飛んでてパラパラって見えて、まあ親もあんまりないだろうみたいな、うん、ああいう効果ありますよね。第一弾ドラッてその後みんな合わせてくれたら、そう親に来てもある程度押し返せる、うん、押し返せるし、誰か仕掛けてもさせるし、どうせ1000点でしょ2000点でしょって、まあ飛んだかれても対応できますしね。そう、うん、あの泣かれた場所によって神ちゃん酒井が絞ってねっつって無責任だ方自分の利益を最大化した選択ということで、うん、素晴らしいなと思いました。そうです。
でも結果的には、あ、止まった。止まりました。さあ、これ、裏1。あ、大きい、大きい。大きい。はい、サイコロ太郎が2000オール。お積もりました。リーズモード裏1。なんか裏ドラ貯金制度みたいなの欲しくないですか？なんかあの4本か5本になったりするやつとか、この1個違う時に10回で買ってますね。お願いしますみたいな。逆に2個乗っても変わらん時ありますもんね。関して3班の時とか。そうそうそう。一番もったいないやつ。大体上がるの。8本から10本とかね。そうそうそう。はい、1本までです。ドラは嘘、親はサイコロ太郎。今回もまあまあかな。林くんが動ける？あ、これ動けるよ。動かない。動かない。そうか。とりあえず一つだけ役つけて、2個目を慎重にってやりそうですけどね。うんうんうん。そうね。小林もなんかすげえ得意そうじゃん。これね。はいはい。一緒に出るか。まだ LINE で助け合うみたいなのはなさそうですね。この見てたら、まあ、どこにトップがね行くかわかんないもんね。あまりに近すぎて助けるも何もみたいな。やっぱこのゲームでトップに立ってて2番手誰かぐらいの感じにならないと助けようがないもんね。うん、そうです。まあ自分に余裕がないですから、ね。うん、まさに。さあコロスケもいいシャンテン。サイコロ、あ、サイさんもめちゃめちゃいい感じに。三色も見れるし、みんないいですね、うん。ぶつかり合いそうだ。どうしよう。あ、どうしよう。あ、急走にちょっと感触あるのかな。でも急走。まあ、ローソー裏目もタンヤオに近づくみたいな。あ、チビンか。そっか。ヤンメンカンちゃん。取らず。さあこれはどうするか。あ、外したいね。けど外すのにもあれか。ペンパってないんだ。まあ単用に無難に。まあカンチンも待ちになっても単用にペーコーみたいなサブロー万引き。サブロー三万引きとかどうするんですかね。いや親だから率するんじゃないですかね。うん、やっぱ押さえつけて、あ、でも1枚1枚見えてるのが倍1だからちょっと行きづらくありますね。うん、そう。お、これなら行くんじゃないですかね。関数様ら1枚見えてない。あ、もうリーチ行かない。代表か。あ、どれ？なるほど。へぇー。梶本さんどうします？リーチ打ちます？打っちゃいそう。打っちゃいそう。うん、打っちゃいそう。僕も聞かれてないのに答えますけど。はいはいはい。します。次聞こうと思ってない。そうですか。全然に待ってないですか。面白いね。これでくっつきか。なんだよね。なんかドラヘオってリーチ打ちにくい体感です。打ちにくいけど。出にくいから逆にみたいな。もう他の牌を止めさせるためのリーチですね。うん、まあ、その状況、結構意外ドライ色にしては出てもおかしくなさそうな場況ではありますね。林くんが2枚裏箱泣いてない、おお。わかりました。ヒーピンじゃないんだね。チートイツ重視重視ってことだろうね。うんうんうん、多分だってマンズ 66% でソーズが112、あ、ソーズが112123だもんね。これ後で聞いてみましょうか。うん、はい、サイコロ太郎が、3900は4200を、林から出上がりました。で、2本場です。ドラはパーソ。お、ダブトントイツ。お、ダブトントイツ。ドラがパーソ。ドラメンズもいい、ゴッパーまではちゃんとも見えなくもない。まあ、チュンとか何かしら来てるだけでワンガンまで見えてしまうという、うん、コロスケさんトンがあるよ。第一弾ですか？お、違う。重なり読みって、砂漠とか。ハモトさんでもいいな。うん、いい。ヤンシャンテンですかね。なんかメンズに仕上がりそうだよね、あれぐらいと思ってると。ドラドラ。重なった。
ドラドラになったら、ちょっとポン、ポンの助けがいりそうだね、パーピンとか。うん。打点的にはあ、でも一万が積もぐらいじゃない。これ止まれた。ポンして、チュン、まあ、チュンです、素直に。だね。チュンは打点アップの種ですが、他何来てもロスが出てしまうので、泣く泣くといった感じですかね。うん。何引いても激痛ですもんね。イーマン切っても。そうですね。イーマンはイスマンの毛がなくしてましたし。気分をペンチャー払いたいんですよね。そうなんですね。そうでも、イーマン見たくないですもんね。まあ、5% でも十分なんで。うん、十分だね。もう、はい、5% 上がると本当、それこそ下茶の林くん、じゃああと掃除よろしくみたいな。曲流しよろしくみたいな。るんじゃない。岡本君はもうドラ固定しましたね。そうですね、仕掛けられる。タンヤをも、確定させましたね。チートなのか、チートイーシャンテン。ねえ。うわぁ、これ難しいね。こういうの、これ配信効率とかも考えちゃうんですね、こういうの見ると。さあ、一応配信効率重視したのかわかんないですけど。確実だったらだって両面固定するのかな、さすがに。まあ、いやでもすごくあるもんな。そうなっちゃうんですよ ね。でも岡本さんの状況だったらやっぱスワンコを残したくなりますね。ねえ、もそれでビシッと決めたらもっと楽だもんね。かっこいいしですね、うん、これは3ピンとかスーソー泣きますよね。全部泣くんじゃないですか、ね、一応積もったら倍もあるんですもんね。パーソー泣いて3ワンといてタイヤをドラさん、はい、最高のあ、サイさんがもうドラドラ今持って1万2000固定しましたね。はいはいはい。うん、カンチーピンとペンチーの。どうすんのこれ。うわ、ほんときだ。何これ。スーソーパーソーの状況。パーソーなしのスーソーが1枚ですね。リーチだ。リーチだ、いった、ね。これもさっきと一緒で、その間違いの範囲を止めさせる。今回、スーソーは中筋になってるから。中筋出てもいいよね。でもね。リータンとイトイさん。そう。いや、こんなん、酸素切りリーチでね。倍角か。酸素切りリーチ。考え、シャボしか。あの、そうそうそう。シャンポーしかなくて。おい。顔抜かれてるよ。あれ、顔抜かれるの仕事しますね、ヨコさん。すごい。どう、100万転売だからどういう表情してんのかな、みたいな。これでも、両目には足らなさそうに、タイニャオさん。うん、1万2000リーチって2万2000リーチはありますけどね。そう。リータンとイトイさんはドラドラでね。両面リーチもあったけど、ああ、そう、あったけど、あまりに役満が偉すぎて。リータンさんはドラドラ。裏面引いたらちょっとかっこ悪いじゃんね。そうそうそう。その効率があるんですよ。そのロスがでかいんですよ。タイトル戦決勝どうします？いや、もうその条件によって。あれ漫画超偉かったら、それは取りますよね、逆に。跳ね曲がってもまだ決まらないですもんね、これ。うん、そうですね。さあ、配信卓で役満を見せれるか。YouTube 乗っちゃうよ。乗んないかな。あれ CM で流れるのに行きそうですね。ねえ。いや、これでも、ジャンズが今、ほら、役満とか、その短い曲とかもアップしてるから。うん、ああ、なるほど、YouTube ですね。あ、1曲ずつ、1曲で、1曲単位で見れるやつですね。うん、そういう需要ありますよね、やっぱ。百万はなんかね、結果分かってても、なんか見たい人多いと思うんだよね。あ、僕、自分も見たくなりますね。うん、昔の百万とかも、今何残ってますからね、うん、YouTube で。で、スーソー2枚 ?1 枚か。そう、スーソーが4枚。1枚だけか。さあ、対抗できそうなのもらって。テンパってる人はいないですね、リーチ者以外は。なんか力入ってるね。入ってますね。なんか21歳の若者って感じがするわ。懐かしいですね、あの頃思い出しますね。役満で手が震えていたあの頃。特にその映像でそんな、そう、なんか ますます入るチャンスは少ないから。サリアンゾちょっとしかめ面になりましたね。クーって。ただちょっとね、あと1枚しかないからね。でも いるんですよね、これ。いる。サイさんも、でも、
ね。そう、回ってますね。山見えてるとはいえ。伝わってるんですかね。なんか、手震えてるぜ、アイドルの感じ。ああ、でも、復活したよ。酸味めっちゃ良さそうだば。いた。めっちゃ良さそうだけど、山ゼロなんですよ。山ゼロなんです、ね、現実は。現実は。林くん、これ、地位考えてる？うん、そうだね。粘る。土マンを通ってないよ。通ってない。うん。ちょっと気分が。これでも、あ、そうそうだ。中筋。あ、その、当たり牌だ。もうなくなっちゃいましたね。なっちゃったけど、これ最後で上がりがあるかどうかですね。テンパイ取れちゃったら数層ぐらい押しますからね。うん、うん、あ、切れてない筋がもうだいぶ少ないですね。このマンズだと、まあ、終盤ですからね。スーチーマンサブローマンが通ってなくてですか。通ってない。じゃあとりあえず行くか。おお、テンパった。さあ、こっちテンパったら危ない。テンパったら危ない。テンパり方によっては。まあ、これは出ないですかね。ツモバもあと1回ですもんね。あ、出た。あ、出た。あ、手振れてる、手振れてる。プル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 1万、あ、1万6000渡したんですね。はい、1万7100渡しましたね。はい、岡本くんが。いたたたた。1万6000は1万6600を福原さんから出上がりました。ああ、これ、実況解説、福原さんとすることになるんかな。福原さんはトータル今トップでしたっけ。トップからの。まあ、宣伝残り。宣伝残り。次の親番にかけるって感じですね。そうですね。そうね。でもまだ打ったところがまだ一番まだマシというか、今は現状3着順ですけど2着順にしてって感じですか。そう、うん、40.6 ポイントなんで2着順だとちょっときついですかね。2着順プラス600点差でまくられてることになるんで、テンパイ取りに行こうとしたね。だからさっき、うん、マンズがくっついてね。三走ジリリーチって言うもね、シャンポンはなくてみたいな。そう、シャンポンがひ、あ、そう、両面わざわざ否定することはあるかっていうところで、ああ、それならあるよね。そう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 。あれ、割とローマ発生さんとかに打ってられますよね。これ知ってるぞみたいな。さあ、林が。何入ですね。何入でドラがチーマン。親は、林です。その林の手がドラドラ含みのイーシャンテンで。おおお。お、でも最後に今から映ります。これです。今。お、テンパった。これはちょっと、これ待ちたいね。待ちたいですね。牽制効果は抜群なんですが、やっぱ上がり率となると。後から出てくるよ。もうなかなか期待できないもんね。そうですね。4と5だとね。まあいいんじゃない？それぐらい。まあ、この順ではもうちょっと待ちたいです。ただ、地域にいて手軽が少し減ったところで、また考えてます。馬強は何とも言えない。からきっちり決めたいんだよな。トラトラだからこそうですよ ね、さあリーチを打ちました。カンローピンで決断、決断、まあ、あと筋もあるしね。一応ね、3ピン引いてもカンローピン、あ、そうです、そうですね、かかるしっていうことなんだけど、マウンテンフォーです。いや、なんかね、本当ドラドラだから納得感がある形にしたいんだよね。なんかね、しかも形もね、なりそうな形なんですよ。ドライちゃったらむしろ逆に気軽に何でもリーチしちゃうんですよ。そういう感覚なんですよね。わ、うん、かります。まあこれ積もればもちろんね、十分なんだけど、テタテン的には。積もれるかって。やっぱそうですね。ギャンソーとか引いてのイペコやローマン引いての単用手があるみたいなのもなくはないですもん、うん。まだなんか、もう3、40ぐらい遅らして。とりあえずチーピン切りますか。チーピン。どっち切るの？チーピン切りますね。はい。うん、両方見て。ローピン引きのフリテンリーチも、まあ、なくはない、ね。そうですね。ね、ありますね。牽制力生かして。さて、対抗できそうな人は、そのローピン引いた最高の手配で止まってますが。渋々。渋で。渋で行きました。他にねえよっていう。ローピン危ない、ローピン危ないぞ、これ。まっすぐ行くなら、ローピン。ね、そうだね。出た！キャピン切れてるしね。
1ドラドラ。うわ、うらっ裏にロビンが。うらっおお。何これ、若者のワンツーだった。うわ、若者のワンツー決まるか。決まりそうだぞ、これは。林が、サイコロから1万2千を出上がりました。リーチ、ドラドラ、裏。そして、一本場。林岡本の年齢足したって03ぐらいでしょ。はい、そうですね、足して。足して03ぐらいでしょ。すげえな、ちょっと。嫌な方程式作らない。左一派世代じゃないんですよ。あの全自動卓世代なんで、このサイコロの目をきれいになんか取るのが、いやね、そう、練習しないとできない。左一派で調子を測れていますもんね。そう、俺、逆から7数えちゃうんだけど。そういう人いますよね。うん、だけど指で2、あの3、4ってかこうやって指で折って7を数えると下茶の人が反対側取っちゃう人が結構多くて、あ右だ、なるほど、うん、手の動き逆回りになっちゃう、逆回りになっちゃう、もうそれでいちいちやるの嫌だから、もう普通に8を左からヒョンヒョンって、なるほど、うん、目で折って、最近パイの大きさが卓ごとに違うことあるじゃないですか。そうです、そうです、うん、違う、でうちの店で使ってるパイが結構ちっちゃいから、そうなんですか、大きい店行くんで8間違えるんですよね。うん、あれ7で取っちゃうんですね。7で取っちゃう。あれっつって。さあ。1本場です、ドラは3層。また親の林の手が良かったように見えたんですが、今から移ります。ドラが3層で、このサイコロだろうが1通含みのちょっと苦しい形。うん、いいね、すごい。うわぁ、これダマか。ダマだ。ドラドラだもんだって。1万2千だよ、もう。嘘を積もったら、6千おる。6千おる。ずるい。若い。若い。いやこれは、助かってる。これ、じゃあ、嘘、案外嘘いんですね。嘘がなくて、卵巣がもう山に2枚ですね。うん。だドラ表1枚の、サイサのところに1枚。ただまあ嘘まだ出る可能性もありますね、岡本から。なるね。うん、ああ、ずるずるい。急走2枚切れで、まあ、あんま目立たずにスッと上がりたいって感じですかね。むしろまたぎのレアウソがね。めっちゃ出やすいですね、うん。ただドラ出たことにちょっと一瞬バー凍りつきますよ、ね、うん。逆にまだいいシャンテンだから今のうちっていうのはありますよね。今、放出タイムじゃないけど、今のうち。今のうちちょっと危険が切りたくなりますよね。でも、卵巣は結構盲点になるかな。卵巣相当盲点になるよ。ああ、3層か。うん。ますます。ますます。サイコロはその3層泣かずに、3層、もう1枚もないんですけど。1枚もないですよ。ただ、卵巣重ねて天敗とかもありますからね。まだ死んだわけじゃない。太陽、太陽。それよりも印象重ねて天敗の方が確率高そうで。ちょっと。ちょっとドキドキ。これ贅沢な悩みですね、サブロー中層ローマンか、うん、リャウン。そうね。さあ、これ何切りますか。パッと見ローピン。ローピンでリャンパーマンの二度受けか。あ、そう、でもチーマン来てもニャンパーマンの二度受けが残って、うんうん、そこは外したくないよね。まあ、そうですね。ニャンパーマン、今日はすごい。サダマが先行して。これ。怖いな。でもなんか不安になってくるよね、ここまでレアンソ出ないと。3層が自分の目から全部見えてるにもかかわらず、レアンソが一番場に出ていない。なこれなさあ、いいシャンテンから。単葉に向かえるか、リャンピン、いいピン切って単葉に向かうか。仕掛けも効くしね、それでいいんじゃないかな。なんか、ドラ切りの親が怖くて。単ピンの、単葉とピン振ろう。まあ一応、いいピンから切って、数ピン引いて、数ピン引いたらまたドイツのパイ選べるけど、でも親の筋ってことでパーマン選んだのかな。闇点もちょっとケアしてるんですよ ね, すね。ずっとつむぎだから親もドラ切ってから偉い。うわーいいなー。はいや
超広いじゃん。これは仕方ないですよね。うん、そのまま切るしかない。手出しがあったから。ヤンピンが取ったんだよね。うん、今その間に。そうそういうことか。うん、なるほど。タイムアウト回る。これで一投。一投ダマ。一投だ。あで、あこれ見逃し考えてるんだ。ん？見逃し？福原さんからは見逃そうって多分思ってるんじゃないかなって。このサイズ。はい。三三でも二枚切ですよ。見逃せないでしょ。見逃せないか。いや、めちゃめちゃするんですよ、見逃し。あ、そうなんですか。もう、サイさんが多分、関西で一番するんじゃないかなって僕思ってるぐらい。そんな裏情報は。見逃します。まだでもね、ラスオヤまで残って、親番まで残ってるしね。そこまで、リスクは。あったー、あったー、あったー、あいやもうサイさんの顔抜いてほしいぐらいな感じですが、はい、林が、サイコロから出上がりました。1万2000は1万2300。2局連続ですね、これは。1万2000の横移動が。なんてこったい。すごかったね、あのハイパイと地層引きのテンパイ。良さそうな手って言ってる間にテンパってましたからね。うん、いや、これすごい。チッパイなのかってコメントきます。いや、あの、金本さんの雀荘の。そう、チッパイです。チッパイ。はい。B カップぐらいですか。こういうこと言うから。いや、俺何も言えない。金本さん、そういうこと言うから。他のタッチで行きましたよ。何言ってんの、酒井くん。すみません。頼みますよ。若者意識が。人のせいにするスタイル。さあ、ドラがローソーローソー。ローソー。いやー、こうなるとね、もうこうなると並びが関係 なくなってますね。素点差がありすぎて、きれいに素点差だけでまくれてる状態なんで。岡本君も高い点狙わなくていいもんね。そうですね。もう曲消化に行って、とりあえずこの曲だけ落としとけば、なんか変なことに巻き込まれなくて済みそうじゃん。両方の親はね、あの、サイ君とコロスケさんの親は、それこそ林くんが、林くんじゃないか。林くんと岡本くんのもう共同作業が。ねえ。それでも上がりは目指しに行って、ね、このハック泣くんですかね、岡本くん。泣きましたね。泣くと思うけどね、うん。で、親に振らないようにだけちょっとさ。甘えつついいんじゃない。もう親も安く流してくれるならそれはそれでいいよみたいな。全然いいと思うよ。両脇はほっといたらもう高打点狙ってくるんで、やっぱ自分で上がっていきたいですよね。うん、事件が起こる前にね、終わらしたいよね。どうすんだ。高いて、ちっといドラドラとかも。もう世代交代ですかね、これは。若者とおじさんの。だから、そのプロになった段階から、もう結構レベルが高くなってるんだよね、あ普通に。まあ、しかも10歳の時に覚え始めたんでしょ。し、ね、我々、大学生になるぐらいで覚えてるんだから。いや、もう僕もそうです。僕もそうです。1、2、3に振り替わりましたね。お一応、あれ後継ターツの振り替え考えてるのかな。そうですね。くっついて、ね、なんかくっついて。小さなくなっちゃいますけど。そっか、今10歳でも配信対局とか見れるし、ゲームもありますからね、充実してる。そういう人が多いのかな。で、しかも、ほら、なんでそう考えて打ってるのかが分かるじゃない。うん。こうやって喋ってるから。解説付きですね。ね、ちょっとツイッターとか開いてみたら、すぐなんか、プロの本人そのものがつぶやいてることもありますし、聞けば答えてくれますしね。多分、囲碁とか将棋とかと比べても、ほら、何切るだけだったら、その手配だけで、はいはい、でそういった局面的っていうか、ね、勉強がしやすい種目だから、なるほど。13枚だけでってことですね。そうそうそう。囲碁とか将棋はもう盤面全部使う。盤面全部使わないと、本当にそれがいいのかどうかが、ちょっと分かりにくいと思うんだよね。我々の世代の学習法はなんかも実体験しかなかったんですよね。基本ね。しかもオカルト混じりの。実体験か人の後ろで見るか。そうですね。
しかもいいのかどうかもさ、わかんないですよね。数字的なものもあるし、その時正しいとされてたことが今間違ってたりしますからね。難しいですよ。ローソク切るかもしれない。うん、ローソク切るのかなと思ったけど、ドラだったからね。だからいろんな間違いの道をたどりながらちょっとずつ先に進んでるところをあの人らはもうショートカットでビュッといっちゃうから、そうずるいっすよね。ねえ、しょうがない、そういうもんね。そういうもんすかね。そういうもんね。おっさんの愚痴は良くないですかね。体で覚えましたからね、これ行き過ぎはダメだなとかさ。だからもうあとは結果を残すしかないんだよ、うん、昭和なめんなっつって。天下のもぎりとか入るんでしょ。どうやみたいな。でもやっぱりそれでも理不尽なこととかいっぱいあるから、あ、どずら切っちゃうのかな。いや、テンパりました、さすがに。おお、切らないんだ。切らないんだ。うん、ダーって上がれたよ。随所で硬いですね。うん、だからそういうなんかね、数字的に確率の低いのが起こったりとかね、ダメージ、精神的にダメージを受けた時のタフさがあんのかないのかって。そこら辺で勝負していくしかないんじゃないの。メンタルブレやすいでしょみたいな。多分ブレやすいと思うんだよね、うん、少しやっぱりそれは経験が少ないだけ、うん、あの、なんていうの、小ぞろいことばかりするわけじゃなくて、別にね、三味線みたいなことするわけじゃないんだけど、同化するわけじゃないですね。もちろん勘違いしてないだろうし、相手がこう予想したかったような、例えば先切りまたぎとか今結構信頼度高いというか、うん、あ、そうね、だけどそれでダメージ与えていくとかですね、うん、それそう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 、お天杯で、リーチゲットな、いった、うん、福原さん、イーズーマンのリーチ打ちました。これはその前1回しかないけど、うん、2万が山になくて、数万が数万が1枚生きて、そうですね、はい、それ、そこ引けな、引けず、ここに来ました、ね、あ、来ました、天杯取れた。はい、流局しまして、天杯は、福原コロスケさんとサイコロ太郎さんです。さあ3本場なの、2局3本場、いやーもうこれ林くんにとったらもうラッキー、ラッキーというかいい勝局勝果です、ね、ノーダメージだもんね。1500点で済んだという。親は福原さん、ドラはウーマンです。メンツ、ハツがあるか。あ、これ泣けそうだね、ハツが。泣きますか。あれじゃ泣かないとしょうがないんじゃない？うん、全然で進めてたらなんか誰か自分より速そうな人いそうだもんね。いましたね、林くんがいいシャンデンですね。うん、そう、流したいだけの林くん。注文通りの品が届いたって感じです。あ、まず、もう待ってるのはこれなんだよみたいな。みたいな、早くて軽くてできれば安全なみたいな。仕掛けが効いて、チーソーなんか来たらね、もう喜んでってか、チーテンか、スーソーでも泣きますよね、多分。うん、泣きますね、泣くんよね。このローソー泣く人いるんじゃないかなぐらいですもんね。なんなら、ローソー泣く、ローソー泣く、泣かないです、さすがにあれじゃないか、ローソー泣くは。いやいや、若すぎますか。現代を飛び越して未来となってる。おチートイのドラターン来た。さあドラターン来、さあどうするこれ。はい、サイさんがリーチを打ちました。山に2枚。林くんの手だと俺結構無視しちゃうけどね。無視しましたね。もう秒で出そうな小さですね。悩みが。確かにね。
スーチーソーの天杯で、チーソーは山にまだ3枚で、スーソーが2枚。ウーマンも山に2枚ですね。そう。ただ、林くんはウーマンをスライドして2万切ることができるんで、まあ、ちょっと有利。いや、だいぶ有利。あ、スーソーでしょ。あー、ネクストサークルに立ちました。まあ、しょうがないね。だって、リンチもかかって、カミチョも仕掛けて。これは、どうする？岡本くんが今、キルハイガー。岡本くんはそこまで無理しないでしょ、この状況だったらね。もう二人がやり合ってんだったらもう、はい、任せますって。まあ、これでね、出ちゃうよね。出ちゃいますね。うん。厳しい。厳しい、これは厳しい。はい、林くんが福原さんから上がりました。1000は1900ですね。うん、はい。タニャオ。これで、コロスケさんは、ちょっと上がりにくくなっちゃったから。役満条件ですかね。本当に役満条件っぽいですよね。まあ、それか、なんか、2曲あるよね。ハネモン、ハネモンみたいな感じで。ハネモン、ハネモン。ここをまくればいいんでしょ、とりあえず。そうですね。3万点差。ハネマン、とりあえずこの曲でハネマン、ツモ条件はありそうですね。うん、何の3曲です？ドラ、ローピン。サイクも。サイズか、ドラドラ。そうか、ドラドラか。はい。岡本さんの立場だと、とりあえず、一回上がるのは上がりたいのかな、やっぱり。流してもいい、もうちょっと流せばいいんだけど、ほら、やっぱり。ああ、そう。一応、ラストウェイのね、サイコンがいるわけだから。ん？言いそう？言いそう？遠い仕掛けが。遠い？まあ、でも、一瞬染めてたよね。そう。ペイよ。役本一が最低ラインで、陳一まで見たいんですかね。うん、もう左5枚全部、5、6枚全部いらない気がしますね。あとまあ、1枚以下に泣いておくと一応勘できるからね。うん、なんかもう、何でも頼んないからしょうがないじゃんね、こんなんね。この状況だと。うん、あ、福原さん1着順だったら2万点差でいいのか。あ、なるほど。誰と？岡本君とは、一着順、4万2千点ぐらいの、あ、4万、うん、そうですね。4万6千点あるのか、アドバンテージが。なので、一着順だったら2万点ちょっとの差で、2万6千、2万と600点。2万と600点？あ、じゃあ、で、いいんで、ここマンツモでいいってこと？そうですね。これマンツモしたら、今が3万1000点差なんで、あ、じゃあ。あ、そうそう。今、マンツもでいいんですね。現実、全然、だいぶ現実的です、ね。諦める必要ない点差だね。今後、ともに転敗しましたね、全チーム。なんと。全チーム。リーチ。闇点。たず。今後、そのサイコロの仕掛けに、スーソーサンドで泣かせるかのように。あ、違うか。そうです。林が切ってたのか。これ、林くん全部、地雷かぶせていいんじゃないかな。あ、でも、転敗。ダウンストー。超強いね。ベンチーワン？ベンチーワンで行っちゃう？難しいな、そのサイコロじゃないや、コロスケさんの条件が意外と近いっていうのがね。そうですね。さあ、いいシャンテンだ。噛んだ。噛むか。噛んだ。うん、乗った。通そうだ。乗った。ということは、サイさんも、そう、乗りました。マンガーになったってことか。これは、
8000対決になりそうですね。これに。リャンウーソーの枚数はちなみに6枚山、ごめんなさい、5枚山ですね。リャンソーが3枚のウーソーが2枚ですね。岡本君が、あ、積もりました。2004戦。で、2004戦だから2万1000点と7000、146で、これ、これ多分、サイさんから8000直で、同点じゃないのかな？誰とが？ごめんなさい。福原さんが、サイさんからの満直、跳ねつもで、跳ねつもだと、通過なんですが、満直の場合が、岡本くんと同点になるんじゃないかな。誰と誰が？サイくんと？いや、福原さんと岡本くんがなるんじゃな。今2級差だからね、1000点足らないんじゃないかな。あ、そっか。2級か。2級で、21000ですね。400点足らないですね。リーボー出たと満足か。だから、小野助さんは羽根つも条件、羽根つも条件、現状は羽根つも、羽根、そうですね、羽根つもか、羽根直するなら、サイさんから。サイさんから、そうですね、羽根だったら大丈夫だね。あと、岡本君からももちろん OK。岡本君からも、9000点差だから、岡本君からは4号以上。サイ君と岡本君。あ、4号ダメだ。着順が変わらないからダメだ。サイ君と岡本君、今どっちが上なのかな。10ポイント差 ?10 ポイント差か。じゃあ、サイさんと岡本さんは10ポイント差ですね。10.1 ポイント差スタートなので。じゃあ、もう着順だね。現状だと思う、岡本君。あ、そうですね。勝ちだね。なるほど。ラスウェイだから、サイさんは。コロスケさんだけ条件があるって考えればいいのね、とりあえずね。そうですね。それが半熱もと。さあ、オーラスが始まりました。ドラー、いいそう。うわー、条件ができにくい。ハネマン作りにくいぞ、これは。今映ってんのは、なんちゃ、林くん。ハネマン、メンホン。日本サイさんも悪くないね、これ面前でだけど打点はついてこなさそうですが、とりあえず上がることに意義がおやつですかね。だからそれだから染めてったわけにもいかないしね、うん、2人はどう？わー、足は遅そうだな、うん、ドラキタ役配の重なりのが大事ってことか。そうですね、打点関係なし、うん、こっちもそうだね。 G の重なりのがいい、大きい。もう面本一直線、一直線、うん、面本チートにする感じですかね。羽つも、羽直、つも、羽つも、うん、じゃあまあそうか。じゃあサイさんからだと羽直でも大丈夫です、うん、漫画はダメ、漫画はダメです。漫画はリーボー出た後、誰かしらからリーボー出た後は大丈夫です、うん、つもで届く、マンツーモは195。ああ、そっか。サイ君とコロスケさんは大丈夫か。あ、そう。マンツーモなら。マンツーモなら。そっちが入ったよ。ただ、流したいばっかの2人がいるから結構厳しいですね。お、しかし、いい感じじゃないか。そんな楽、バラバラそんな楽じゃないからね。うん、おじさんパワー見せるか。おじさんつっても僕らより若いんだけどね。サイ君は変わんないか。サイ君とゼロさんは変わんないような気がするな。36ちょっと上って聞いたけど。6ぐらいじゃないですか。あ、そうなの。もう全然若いやん。さあ、よし、いいシャンテン。いいシャンテンな。泣きます。泣きます、泣きます。泣き散らかし。全部食える。これ怖いんだよね、俺。残りマンズ残ってるのが嫌ですよね。うん、おかっこよく感した。入ったよ。そしてハク重ねた。ドラが死んだのがヤンソー。ヤンソー、無駄に林くんにあんこで取ってるよ。さあ、カロカン。ポンも効くね。完全インシャンテン。お、一応インシャンテンだ。テンホンチートイツなら闇手も効くね。あ、しかしテンパ入っちゃったよ。換算。
三万が？バニー1枚、2枚。バニー2枚。うん、山にですね。うん、そんな楽じゃないよね。うん、ここは若さでサクッと積もっていた。ああ、これできますか。はい、岡本が、サイコロから1000点を出上げました、タンヤを。そして、決着です。林くんと岡本くんが通過となりました。そうですね。開いたーという顔してますね。いやー、数層ね、かわいそうだね。いい顔するな。1万6000直撃、1万2000直撃、1万2000直撃。いやー。林くんの爆発と岡本くんの一撃と。で最終戦はどのような条件になるんですか？着順勝負になるのか。最終戦は着順、まあ、トップ取りみたいな。トップ取り。うん、僕らは1回しか打てないか、どっちですかって。そうですね。うん、もういいですか、おじさんが若者を迎え撃つという構図で。いいんじゃないですか。死守しましょう。はい、頑張りましょう。じゃあ、というわけで、この後 CM を挟みまして、本日の最終戦の対局に移ります。しばらくこちらをご覧ください。